福岡タワースポット最新版2021年、福岡タワースポット15選、人生はこれからですよ。1、福岡市、屈指田神社、奥下さんの愛称で親しまれ、夫婦和合、不老長寿、商売繁盛などのご利益で有名、博多といえばここ、というタワースポットです。2、太宰府市、宝満宮竈門神社、縁結びの神様として有名で、水鏡に顔を映して祈願すると願いが叶うと言われています。最近は鬼滅の聖地の一つとしても有名です。3、宇久津市、宮地岳神社、開運商売繁盛の神社で、日本で一番大きなしめ縄があることでも有名、撫で牛は頭を撫でるとご利益があると言われています。4、太宰府市、太宰府天満宮、学問の神様である菅原道真公が祀られていて、全国から受験生などが多く訪れます。幕社の天海稲荷大明神は強力な開運タワースポット。5、八女市、旧神郷、火山岩を侵食して形成された渓谷で、迫力の巨岩、奇岩群が連なります。中でも、ハート岩は霊内成就のタワースポットと言われています。6、福岡市、香椎宮、中摂天皇、神宮皇后のご夫婦が祀られていて、縁結びや開運、健康運のご利益が、不老水、という湧き水は飲むと長生きできる伝説が。7、糸島市、ケヤの王都、王都岬の神食堂、国の天然記念物の玄武岩、六角柱状石の蜂の巣のような天井から落ちてくる雫に当たると号泣をしないという言い伝えが。8、福岡市、ケゴ神社、繁華街のど真ん中にあり、開運、勝利運、厄除けのご利益が、境内の御神水は傍らに足湯があり、人気の癒しスポットです。9、北九州市、河内富士園、日本の最も美しい場所31選にも選ばれた、日本有数の広さを誇る富士園、幻想的な景色から癒しパワーをもらってみてはいかがでしょうか。10、北九州市、仙仏鍾乳洞、国の天然記念物に指定されている鍾乳洞で、全長は数千メートルと言われ、1200メートルが観光道として公開されています。浄化のタワースポットです。11、宗像市、宗像大社、日本国内に7選ほどある、宗像神社の総本山、交通安全、金運のご利益で有名、境内奥の高宮祭場が特にパワーが強いそうです。12、春日郡、難所ヶ滝、滝にたどり着くまでは本格的な登山となりますが、寒い日が続けば全長20メートルにもなる、強羅谷の大つららを見ることができる幻のタワースポットです。13、久留米市、高羅大社、九州最大級の神社建築と言われ、市内を一望できる絶景ポイントとしても人気、厄除けや延命長寿、福徳円満などのご利益が。14、福岡市、は小崎宮、厄除け、勝ち運の神様として信仰されている神社、境内の、湧き出石、は触れると開運のご利益があると言われるタワースポットです。15、福岡市、住吉神社、海の神様がいると伝えられていて、浄化する力が強い神社です。境内の、三日恵比寿神社の恵比寿様、は、触る場所によってご利益が違うそう。